はい、どうもケイです。今回ね、年明けて、まあ、ちょっと経ってから、めっちゃ冷え込んでるんですけど、野焼きにやってきました。で、まあ、またね、とりあえずベイドニネス1本でいきたいなと思います。で、まあ、とりあえずよう釣れてる池っていうか調子いい池なんで、まあ、1匹ぐらい釣れるんじゃないかなと甘い考えでやってきました。とりあえず1匹を目標にやっていきたいなと思います。いきなり釣れた。やった。やっぱりここは期待裏切れへんかった。しゃあ、ありがとう。かわいいサイズやけど、これシューティングボールにドリルで穴開けてブラシガードを強くしてるんですよ。もともとのね、ブラシガードやったらパワーフィネスに使うにはちょっとね弱いんで、ちっちゃいけど嬉しい1匹、ありがとう。しゃあ、はい。ではね、今狙ったところ、どんな感じのところを狙ったのかっていうのを、説明したいなと思います。はい、こんなところ、ちょっとね、コンクリートブロックがここにあるじゃないですか。で、ここがスッとね、このコンクリートブロックがスッと落ちてて、この足元がやや岩盤質でもなだらかなんですよ。スッと落ちてる岩盤じゃなくてなだらかで、そっから一段スッと落ちるんですよね。で、この辺からスッと落ちてる感じ、この沿いぐらいからスッと落ちてる感じで、今狙ったのがそのスッと落ちてるところに、わかりますかね？これね。指どれ？これや。この指の先っぽの木ってね、反射じゃないんですよ。水中に入ってる木。その木に、このスマラバを引っ掛けて、吊るしでシェイク。で、食いました。まあ、だから、一段深いところの、まあ、木結構ね、ごちゃごちゃしてるんですよ。レイダウンっぽく。まあ、レイダウンですよね、言うたら。ごちゃごちゃしてる中の、言うたらカバーの中にじっとしてる、あんまり体力のないコバスを、まあ、中層よりもやや下でシェイク。もういきなりね、中層からじゃなくてやや下でシェイク。もう最初からね、そういうやる気のないというか、体力のない魚を今狙ったので、最初から上じゃなくてボトムの方でシェイク。それで食わせました。そんな感じです。
しゃ、釣れた。おお、やった、2匹目。オッケー。またしてもこれ、ベビーシューティングボールに、ブラシガード追加のやつ。ちょっとこれサイズアップ、25ちょっとぐらいかな。でも硬直してて、ほらクリーンってなってる。寒いやろな。しゃあ、でも釣れてくれてありがとう、嬉しい。はい、今釣れたのがね、また説明するんですけど、はい、このね杭があるんですよね。でこの足元っていうのは円形なんですよ。護岸になってて、まあ護岸がスーッと落ち込んでる、まあまあ急な護岸ですね。ほんで、杭があって草があると。だからね、もう言うたら普通にカバーなんですよ、足元が全部。だからね、足元全部美味しいなっていう感じで。でもその中でも杭が混合してる。しかもカバーのエッジ、端っこですよね、端っこなんで、まあ一番ねバスが、まあ、寄りやすいかなと。でポイント的に絞りやすい。全部売ってたら結構キリないぐらいずっと足元はカバーがあるんですよね。だからまあここだけとりあえず絞って、最初に一発目にここに売ってみた。で結構長いことシェイクして食ったんで、おそらくね、まあやる気がなかったか、ちょっと遠くから寄ってきて食ったかやと思います。はい、まっしゃ、やったね。やっと3匹目連発。はい、おお、ちょっとサイズアップした、今のはね、あの水中にでっかい木が入ってるんですけど、まあそれはね減衰この池せえへんし、見たことないんですけど、イメージですけどね、まあまあな大木がバーッと斜めに入ってるんですよ。でその大木に引っ掛けて、ゆっくりその引っ掛けながら最初スローフォールするじゃないですか。その時にフォールで食ってくれた。まあまあやる気のあるバスですね。だからシェイクで食うよりも最初のね一発目のホールで食ったんで、しゃあ嬉しい。なんや、めちゃくちゃ嬉しいわ。2020年ちょっと幸先いいですね。はい、坊主ないです。しゃあありがとう。やっぷりもうね一番気持ちいいフッキング、ほら小さいけどサイズじゃないです。この時期はね何でも嬉しいです。やったー、はい、ありがとう。ちょっとねもう今回はこれで終わるかなと思います。まあ、1時間ちょっとの釣りでしたけど、釣れてよかったです。3匹もしかもね、当たり全部かけれたんで、まあ、めちゃくちゃ満足です。では、今回の動画終わりたいなと思います。